さあ、際どいとこれはね、よくないな絶対に。話していいですか。あ、いいですよ。あれ、政教新聞で誰か創価学会なんか。うち社長も学会やし。あ、そうなんですか。うん、あ、知らなかった。僕も学会です。あ、そうなんや。そうそう。天気にも学会や。え、そうなん。そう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 。別にまあ放送するわけじゃない。ないけど別に。別にだって無理になんかこう勧誘するわけじゃないですよ。おー、そうそうそう。別に、そんな。その新聞派のレベル高いですよね。それとも新聞派のレベル高い。あ、そうなんや。ですよ。そう。もう全然発動してない。そう、うちの母親もぶっちゃけ天理教なんですけど、あの、活動はしてないです。ね、別に、親がそうやった。うん。別に活動する人はしたらええけどね。そう、活動する人もね、してはるから。活動する時間があるんやから。絶対ない。絶対ない。してください。車の補修ね、そのボンネットとか、例えばそういうバンパーとか塗るときも別に新聞紙でええんですか、ここの仕事の内容的に。ああいうちゃんとしたマスカー的なやつを。ほんまは、塗るときは、パフまでは別に新聞でいいと思う。あ、この小さいぐらいのこういう生地やったらどうなんですか。それでもやっぱりマスカーみたいなちゃんとしたやつの方が、うん、多分多いかな。ちっちゃいからね。ほこりが乗るから。ああ、そういうことか。うん、それだけのことだけなんですけど、相手がだんだん処理されてるから、きれいにやってるんで。まあ、問題はないですけどね。ほこりの、あのブツブツのつくあれですよね。そうですね。うん。